久々に家に帰ってきたら知らない奴が住み着いてました。ゴールデンウィークで実家というか、前まで一人で暮らしていた家に帰ってきてまして、昨日夜中の2時半ぐらいまで前団地で桃鉄20年してまして、お風呂に入ってないので画面すごいひどいんですけど、それは気にしないでください。で、朝起きてお風呂入ろうかなって思ってちょっと洗面所、お風呂場にね、来てるんですけど、なんか知らない人いて、ちょっとこっからは人によっては閲覧注意かもしれないので、心してみてください。じゃあ開けますね。あれいなくなってる。いました。不法侵入ガエルです。クモとかガーとかだったらシャワーで流して排水口の方に正直いつも流しちゃってるんです。カエルもシャワー当てたら流れるかなと思って当ててみたんですけど、ぴょんぴょん跳ねて喜んでて、そらそう、カエルやもん。全然解決策が見つからないまま30分ぐらいこうしてるんですけど、私もそろそろお風呂入りたくて、我らが新たいの湯に行こうかなとも思ったんですけど、ちょっとめんどくさいからカエルと入浴してきます。